この問題は平成28年、電検三種の、ね、理論の問題です。問題集ではですね、法テムラの定理で、解いてありますが、ミルマーの定理で解きますとですね、非常に、簡単に解くことができます。分路がですね、3個以上でね、例えば4つ5つ、これですと、5つありますね。こういうような分路がたくさんあってもですね、簡単に解くことができます。この問題ではですね、起電力が 9V で内部抵抗が 0.1 オームですね。その電池がですね、4つ並列につながっていると、それに 0.5 オームのですね、抵抗をつないだときに 0.5 オームでの消費電力はいくらかという設問です。回路を書き換えますとね、左のような、ね、図になりまして、R がですね、電源回路に並列にね、接続することができます。で、 R の電圧が分かればですね、 P イコールですね、 R 分の V 事乗で、電力が出ますので、V をですね、ミルマンの定理で算出します。分子はですね、4つの同じ回路がですね、並列並んでいますんでね、各分路の電流はですね、0.1 分の9ですね、となります。さらに 0.5 ohm はですね、電源がありませんので、0.5 分の0とこういうことになります。はい、それから分母ですけど、これはですね、 0.1 ohm がですね、4個と、それから 0.5 ohm がですね、これに並列になっていますので、0.1 分の1かけ4ですね、足す 0.5 分の1と、こういうふうになります。で、まあ、これを計算しますとですね、7分の60ボルトとなります。これをですね、 P イコール R 分の V 事乗にですね、当てはめますと147ワット2番が正解ということになります。まあ、非常にね、簡単に算出することができました。